ための石にまるで押しつぶされて、どこにも逃げられない、ひたすらあがきながら、だけど諦めない瓦礫の底に埋もれた希望のかけらたち、きっとこの手で見つけ出すさ、世界を変えるためにファイティングファイティング